全国のペルーコーヒー好きの皆さん、こんにちは。コーヒー塾塾長の鳥羽です。今回なんですけれども、高橋さん覚えてますか？皆さん、このチャンネルではね、おなじみの高橋勝彦さん、ペルーの生産者の方ですね。はい、今回はズームで取材をさせていただこうと思います。ペルーでコーヒーを生産している方ですよね。その方から直接ペルーコーヒーのお話をしていただくっていうのと、あと今回熟しコーヒーからペルーのコーヒー出します。で、今回のパッケージもむちゃくちゃ気に入ってて、こんな感じです。商品名、高橋さんにしちゃいました。はい、いやー、つけたね。そうペルーコーヒーってなんかやっぱイメージがないじゃないですか。味わいのイメージもそうですけど、うん、飲んだことないっていう方もすごい多いと思うんですよ。で、そんな中で僕の YouTube を見ていただいてる方は結構この高橋さんを知っていただいてる方多いと思うんですよ。以前ペルー大使館でね、高橋さんを取材させていただいてから結構な月経つんですけど、前高橋さんからいただいたコーヒー豆を飲んだ時に、その甘さのボリュームみたいなのがすごかったんですよ、ひときわ。で、それ忘れられなくて、今回サンプル仕入れさせていただいたところ、やっぱ欲しかった、美味しかったんですよ。なので今回仕入れさせていただくことになりました。まあ、味わい的には一番の特徴は南国系の甘さ、ピーチだったりとかマンゴーだったりとかなんですけど、しっかりとコーヒー感もあって、ココアとか丸みを帯びた質感、丸々とした印象だったりとか、まあ全体的にバランスの取れた味わいでもあるんですね。まあ、そんな感じの熟しコーヒー、初のペルーコーヒーを発売させていただくことになりましたんで、気になる方は概要欄の方からチェックしてみてください。では今からペルーコーヒー生産者の高橋さんにズームをつなぎたいと思います。ここから多分貴重な話が始まると思います。ぜひ最後まで見ていただければなと思います。それでは行きましょう。ということで、ペルーの生産者高橋勝彦さんに今回は参加していただきました。本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。簡単になんですけれども、高橋さんの自己紹介をお願いしてもよろしいでしょうか？はい、私がペルーでコーヒーを栽培してるっていう話なんですけど、私の家内がペルー人でして、ペルーのその家内の実家がコーヒー農家をやっておりまして、そのペルーのアマゾナス州のロドリゲスでメンドーサ郡のアチャマル村っていうところで売っておりまして、そこの村のコーヒーが自分で好きだったので、なんとか直接やり取りして、みんながいいコーヒーを正当な対価っていうかね、皆さんが喜べる付加価値をつけたものを出せないかっていうことで、ビジネスをしてみようということで一緒に栽培をして、日本との交流ができたらっていうことで、2007年に会社辞めまして、2008年からコーヒーを扱うようになりまして、今15年目ぐらいですかね、になりました。はい、ありがとうございます。なぜ僕と高橋さんがこうつながることになったかっていう経緯なんですけど、アプリサという団体を立ち上げられてですね、まあ、生産者組合になるんですかね、はい、そういったことから在日ペルー大使館の方で高橋さんのコーヒーセミナーがあったんですよね。生産者セミナーといった方がいいのかな。その際に高橋さんとも対談させていただいて、まあ、ペルーコーヒーのお話を聞いたりとか、まあ、結構見ていただいた方も多いかなと思うんですけれども、まあ、そこでつながらせていただいたんですけれども、まあ、今回ですね、高橋さんから直接コーヒー豆を仕入れさせていただくことになったんですよね。ありがとうございます。そもそもその時からのストーリーがあるっていうのもあったんですけど、サンプルを一度送っていただいて、その上で決めさせていただいたんですよね、はい、で、その時に正直思ってた以上に美味しかったんです。ああ、よかったよかった。はい、甘さと酸味のところが特にすごく良かったなという。カッピングさせていただいたんですけど、カッピングの時にも甘さがズドンと、もう一瞬で甘さを感じるようなジューシーな味わいっていうのがあったのと、今まで僕らもコーヒー始めてからまだ1ヶ月ちょっとぐらいしか経ってないんですよ。なんですけど、今持ってるラインナップの中で言うと、なんかベリー系の酸味があったりとか、柑橘系の酸味があったりとか、チョコレート系のフレーバーがあったりとかってするコーヒーが多かったんですけど、今回の高橋さんのコーヒーに関しては、まあこれ結構ペルーコーヒーの特徴なのかもしれないですけど、南国系のなんかマンゴーとかピーチみたいな甘さがあるなと思って、すごくいい酸味フレーバーっていうところが気に入りました。はい、ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。でですね、なぜこういったいい品質の味わいが出るのか、その味わいの秘密であったりとか、その生産者組合アプリサで実際に行われている取り組みであったりとかっていうのを今回聞かせていただきたいなと思いましたので、ご説明の方をお願いしてもよろしいでしょうか？アプリサ
プリサっていうのが生産者組合の一つの形態を取っておりまして、はい、私が今現在理事長をやってまして、組合員が約200名います。2014年の1月に設立しまして、なぜ2014年かっていうとですね、2012年の終わりと2013年にペルーでカビ病が大流行したんですね、うん、その前っていうのはですね、ナショナルとかティピカとかいう品種が主に作られてまして、皆さんも多分ご存知のようにティピカとかいう品種は耐性がカビ病になってですね、かなり被害を受けまして、うん、それで、ね、その生産量がガクンと落ちてしまいまして、その時にじゃあ植え替えたり、これからビジネスをしていく上に少量のものしかないので、残ったものとカティモールっていう品種が農業省の方から耐性が強いって言って、かなりその品種は奪られて、それでなんとかしのいできてるっていうのはあるんですけど、うん、まあ皆さんティピカも残しながら混合で今栽培してるっていうのが事実あります。それなのでティピカ 100% っていうのは正直嘘つけないんで、うん、多くはするようにはしてるんですけど、ティピカ 100% っていう状態では今正直できてはないんですけど、うん、そういう一応サビ病でみんな落ち込んだ時に、家内の実家のですね、近隣の人たちと14名と一致団結して組合で一応やろうっていうことで、14人で始めました。アチャパル村を中心に、それで皆さんに少しずつお披露してもらおうということと、あと少しずつ増えていきまして、じゃあその先のオーガニックの認証だったりとか、フェアトレードの認証っていう認証コーヒーっていうことをずっと動いてきました。その活動の一環で組合が、多分私たちは結構新しい組合なんですけど、最近できてる方なんですけど、面倒さ群の中では多分カッピングっていうか、ただ味見っていうか、皆さんが言う難点とかいう、はいはい、カッピングはまだそこまでのレベル、一応みんな講習は受けさせてるんですけど、それよりはまず ABC に僕たちを当てようと、はい、っていうのが A っていうのは一番特徴的な味があるコーヒーと、うんうん、B っていうのがクリーンカップだけど欠点がないコーヒーと、いやいや分かりやすく言うと欠点がないけど特徴も薄いっていうようなコーヒーと、 C っていうのが欠点が、カッピング味見をした時に欠点がちょっとあると、カビ臭があるとか、ちょっと分けるようにしていきまして、お客さんにそういう分けた状態で届けるっていう活動をしていったら、結構お客さんも喜んでくれて、それで組合員も増えていきまして、あとそう認証とか取れることもできるようになってきたので、ボリュームが出てきたので、じゃあその付加価値として認証コーヒーと。しかしペルーっていうのがスペシャリティコーヒーではかなり後発国なんですね。っていうのは1980年代の後半っていうのは、結構ペルーっていうのはハイパーインフレだったり、はいはい、政権のあれですごい暴動とか、うん、テロとかなんかすごい多かった時期があって、うん、ちょうどスペシャリティコーヒーが流行る1990年代の時の、ようやくと藤森政権になった時に93年ぐらいに落ちたんですね、その内部のテロ問題。うんうん、それなんで国策としてコーヒーっていうのはかなりあったんですけど、いいコーヒーっていうのをきちっと分けるっていう仕組みが、うん、なかなかマイクロロットとかできなくて、うんうん、それで認証コーヒーっていう方に走ったんですね、オーガニックコーヒーとか、うんうん、なんで一時期メキシコにオーガニックコーヒーの輸出量はメキシコを超えたりとかしたりして、で世界一に一回なった時はあ、世界一けど、ま、はい、それでまたメキシコが今1位な生産量っていうのは多いっていうのがあります、うんうんうん、ペルーの、うん、それなので認証コーヒーっていうのがかなりベースでありましたので、逆に日本のマーケットっていうのは意外に大規模中規模ロースターさんじゃなくて、自家焙煎コーヒーさんとか地場に根ざしたカフェとか喫茶店っていうのがかなりできてますので、認証っていうよりは直接その人が顔を見えたり、うん、そのコーヒーのクオリティっていう方が優先されるマーケットだったので、うん、どちらかっていうとペルーのコーヒーっていうのはオーガニックとかいろいろとあって入ってるけど、それがメインじゃなくて、うん、まあそういうメインストリートの認証品として流れる方が多かったので、できる街中であまり会う機会が少なかったのかなと思ってるんですよね。確かにペルーのコーヒー飲んだことない方結構多いですもんね。
そうですね、うん、ペルーでイメージっていうのも多分ないと思うので、うん、COE カップオブエクセレンスっていうコンクールが第6回やってますので、それがペルーで、まあ、第6回ぐらいまでやれるようになってすることによって、うん、マイクロロットっていうことが徐々に生産者にまで浸透はしてくるようになりましたので、うん、これから本当の世界でコンクールとか、その86点8何点以上っていうコーヒーを生産する当時は少しずつできてきたのと、道具だったり、あの生産方法だったり、かなりこうやって皆さんとネットでもつながるっていうことで、生産地もかなりネット環境は良くなってきたので、最近だと発酵とかいろいろとみんな努力してるんで、どんな時間でどういう温度で何時間発酵させるとか、そういうやり取りとかね、勉強する機会もかなり増えてきましたね、うんうんうん、ペルーでは、はい、うんうん、まあ、そういったようにペルーのコーヒーっていうのがもともとオーガニックコーヒーがメインだったところから、マイクロロットスペシャリティコーヒーっていう方にも流れてきている、はい、ということだったんですけれども、ペルーのコーヒーの今全体のお話していただいたんですけど、なんていうんですかね、僕の中のイメージではいろんなコーヒーのあり方の認知がされてきたのかなという印象なんですよ。でここに加えて小規模の生産者さんたちに知識のある方たちが教育をしていく段階にもあるのかなと思ってまして、まあ、そういったことをアプリスタさんでもされておられるんだろうなという感覚だったんですけど、はいはい、そういったお仕事とかもアプリスタではあるんでしょうか。はい、アプリスタ自体に地元の大学を卒業した大学に農学部っていうのがありまして、はい、一応アマゾナス州の州立、はい、国立なんですけど、州に一つ大学ありまして、その大学一つの農学部卒業の農業技師をようやく雇えるようになったっていうの、それが今上位2名、あと専門学校で農業関係がいる人が1名、うん、あの卒業で畑に実際走り回る人が1名といて、3人ぐらいの農業技師がいるっていう状態では今やっております。なるほど、まあ、農業技師さんっていうのはどういったお仕事をされるのかっていうところなんですけど、生産する際に美味しいコーヒーをどう作るかっていうのももちろんあると思うんですけど、収穫量を増やすっていうところもあると思うんですよ。そうです、はい、なんかペルーのイメージとしては収穫量がすごく少ないのかなという印象なんですが、はい、僕もまとめた時やはり思ったほど量がなくて、他の国に比べて全然少ないっていうのはあるんですね。っていうのは1ヘクタールあたりにまだ輸出のグリーンの状態までにすると1トン出ない状態っていうのはもう相当少ないと、まあ土地が平らではないっていうのはあるんですけど、山岳地域っていうのはあるんですけど、まあコロンビアも同じような状況ですんで、その生産量がないっていうのは、ペルーではコーヒーに関する研究所が一切ないですとして、だから新しい品種とかグアテマラとか コスタリカとかアフリカの方なんかよくハイブリッドとか新しい品種を開発する機関があるんですけど、ペルーでは正直ないので、今既存のものをより効率的に植えると、それで農業技師が今私たち組合で言ってるのが、正直コーヒーだっていうとやっぱり資金の回転がすごい遅いわけですね。ロットができてお客さんにタッピングしてもらって、はい、そこで値段が合意取れれば販売に至るわけなんですけど、うん、正直そこにまでなるまで約1年ぐらいかかってしまうので、うん、そうすると通常に皆さんのところに届けてるようなプレミアムグレードとかそういう感じで僕は言ってるんですけど、うん、スペシャルなちょっとしたあのゾーンのところのコーヒーをよりよくこうぶどまりよく効率的に生産するっていうことを今正直組合としてはメインとしては動いております。そのためにオーガニックだったりっていう農業管理手法ですよね。だいたいヘクタールあたり何キロ取れたとか、どういう肥料を与えたとか言うんですけど、それがじゃあその肥料を与える必要あったのかとかね、いつ頃に与えるべきだとか、根本的にもう樹齢木が古いからもうカットバックして新しく更新しようよとか、ある程度1年のコーヒー農家の生活の資金がショートしないように、まず生活の計画通りに生活できるような収穫をしなできることっていうので、今農業技師はプランを一番最初にやっております、うんうんうん、その先にスペシャリティコーヒーっていうのがあると思うんですよ。やっぱり生活できるから、うん、あの余裕があるから、あの
じゃあ自分の畑のところでちょっと特殊な栽培品種だったり、うん、分けたり加工方法を分けてみたり、まあ逆にじゃあ今までダメだから捨ててたものをどうやったらうまく使えないかとか、そういうことはあるんですけど、やっぱりメインっていうのはやはり皆様に一番流れてる普通のプレミアムとか普通のロットっていうのをきちっと中の上を必ず作れる生産体制にしなさいと。そうじゃないと生活できないと、スペシャリティコーヒーの欲しいよって皆さんが言った時に農家はそこまで結果が待てないで売っちゃいますから、うんうんうん、正直な話そこで組合もいくらだったら買えるよって根拠がないとやっぱ通常値段プラスアルファぐらいでしか買えないので、うんうんうん、そうなってくると努力が無駄になっちゃうっていうこともかなりあるとは思うので、意味で今は単位面積あたりのコーヒーの生産量が、まあ、安定的になる、計画通りになること、そしてカッピングっていうのは ABC って最初に言いましたけど、 ABC の B 以上必ず、 C が欠点がなくすような生産方法だから、大体欠点が出るっていうのはほとんど人がやったことが、大体収穫も悪いものを収穫したり発酵とか洗浄もマニュアル通りやんないで違う方法でやったから味が変わったり発酵臭が出たり、配膳も乾燥もきちっとしないからカビてしまったりっていう人的な欠点がかなり多いと思うんですよ、コーヒーっていうのは。それをきちっと価格やぶどまりやそういうのを価格できちっと評価する、受け入れ検査をかなり僕たち厳しくやってまして、はいはい、受け入れぶどまりが例えばきちっとコーヒーってパーチメントって殻がだいたい 18% ぐらいペルってあるんですね。パーチメントって1キロだと 180g がカスで出てしまうので、うんうん、何%いいものが取れるかっていうのでだいたい70ぐらいだったのが今 74% ぐらいまで結構上がってきて、うんうんうん、だから 4% ぶどまりが上がるから 4% 高く払えるようにはなるわけですよ。なるほど。単純に、はい、そういうような誰も根拠がなく値下げやお金を付け加えるんじゃなくて仕事してる分に払うっていう仕組みを一応取ってまして、まあ、徐々に去年みたいに相場が上がったり下がったりとかで相場っていうのがあるから、その今の目標としてはアプリーサーとしてのコーヒーがだいたいいくらぐらいだよっていう定価的に相場じゃなくてね、そういうものにしていってそれに対してみんな農家も安心してじゃあやった時この値段だねっていう計算ができることが今一番僕がこれからやらないといけないかなっていうのは考えてるんですね。なるほど、ありがとうございます。スペシャルティコーヒーを生産するにはまずは収穫量を増やしたりとかちゃんとした生産をしないといけないというところをおっしゃってたと思うんですけど、まあ、確かにそうですよね。今日生活するための資金っていうのがまず必要になってて、まあ、そこの資金を確保するためにもアプリサさんであったりとか教育するところがまずは教えていかないといけないっていう段階にあるっていうことですよね。そうですね。例えばあれですよね、 COE のお話とかもそうですよね。カップオブエクセレンスの品評会にまず出品するだけでもかなりの量がいる。でもペルーは小規模生産者が大体なので、その COE の品評会に持っていくロット分を生産することも結構大変っていう状況もあったりとかするんですよね。そうですね。だからスペシャリティコーヒーっていうのは皆さんもよく勉強したりとか教えてもらう時ってやっぱりピラミッドの一番上の方じゃないですか、はい、っていうのはやっぱりそこを目指すのは非常に自分たちの技術だったり新しいノウハウっていうのを得るには、うん、常にそこの情報っていうのは常にアクセスはしてないといけないと思うんですけど、まあそれを実現するためにはやはりかなりな変更だったり考えを全く変えないといけないとか、収穫の仕方から保管からっていうのは全然違うところがあるので、うんうん、そこを徐々に変えていくのか、あとは若い人たちがやってこれから農家の子供たちとかが農業技師になって技師として働くんじゃなくて農家としてね、うん、働いても収入を得れるコーヒー農家になってもらうためにはまず正直今コーヒーって、まあ、最初にちょこっと話したように、はい、メインの生産国のイメージがないじゃないですか、ペルーのコーヒーって、うんうんうん、でコーヒーというとまずブラジルだったり、はい、エチオピアのモカだとかそういうインドネシアのマンデリンとかコロンビアとか、うん、やっぱり南米にはブラジルとコロンビアという
すごい有名国があるので、うんうんうん、なかなかそのメインストリームのコーヒーに出てこれないので、うんうん、これら辺ところを知ってもらって皆様に少しでも知ってもらって、そこの背景だったり、多分ペルーのコーヒーっていうのは僕は日本人にすごい飲みやすいコーヒーだとは思ってるんですよ。間違いないと思います。マイルドコーヒーなので本当にスペシャルばっか飲んでる方々にとってみると、正直物足りないかなっていうのはあるのかもしれないけど、でも僕にしてみると毎日マグカップでガブガブ飲むコーヒーっていうのは、ペルーはすごい素晴らしいマイルドコーヒーで、甘みがあって後味がすっきりして、まあそれで入れ方によればちょっとコクも出したり酸味を強くっていうのもあるのと、ペルーの国土っていうのはかなり縦長なんですね、はい、あの南北に長いので、はい、ペルーの国の中でもいろいろなコーヒーが取れます。いろんな特徴的、甘みだったり酸味が特徴だったりとフローラルな感じっていう産地もあるので、うん、はい、まあペルーの国内でちょっと楽しんでもらったり、こういうペルーの国のコーヒーを一般消費者が出会える場所っていうのをなんか少しでも多くしたいなっていう気持ちはありますよね。そうすると生活の皆さんを毎日飲んでいただけるほどの量もないので、うんうん、だったら生活の選択肢の一部に必ずペルーのコーヒーが入ってるような状況を売って皆様に飲んでもらって、当たり前のペルーコーヒーっていうような感じに、ね、なればすごいみんな嬉しいなとは思っております。うんうん、ありがとうございます。ちょっと高橋さんとお話ししてると多分30分とかではお話がこうまとまらないぐらいボリュームがあるんですよね。もっと聞きたいんですよ。個人的にはいろいろお伺いしたいところなんですけれども、今回は何回でも言ってもらえれば、はい、僕も例えばこう全体を一気に集約してっていうと農業しかやってないので、うん、農業の方法とたまたま日本人で日本に来るからカッピングだったり他の国との差を勉強させてもらってるんですけど、こっちはプロではないのでね、そうこれだけをどういうふうにつなぐかっていうのがいい。やってるから、はい、おめどなく話しちゃうのでっていうんですけど、まあそういう、こうポイントとか、じゃあ今回は農業の収穫についてとか果肉除去について話そうとか、そういうテーマでいいな、あの除去に確かにそうです、やってもらった方が、あの果肉除去機の前で実際これ何キロのもので何キロ入るってこれ手でやってんですよとか、はいはい、そういうのでも面白いと思うんですよ。確かにそうですね。それの方がやっぱこう内容がもっとギュッと凝縮されていいかもしれないですね。ここでやった時に例えば味が甘くなるとか酸っぱくなるとか、どっちをやったら甘くなるのか酸っぱくなるのかやってみようかとか、はいはいはい、そういうのもなんか名前つけてやってみてもいいかもしれないよね、うん、これ本当に貴重なことでして、もう本当に生産者の方から日本語で僕たちの分かる言語でこういう説明をしてくださる方ってペルーで、まあ、どこの生産国行ってもあんまりいないというか、むちゃくちゃ、はい、貴重な経験を今させていただいてるんですけども、またこの生産のお話であったりとか、まあ、こういう風に生産するとこういう風な味わいになりますよであったりとか、まあ、そのいろんなジャンルに分けてもしお伺いする機会がありましたら、ぜひその時はよろしくお願いします。もうぜひ喜んでこっちの方、はい、でさっきあの高橋さんがピッキング作業一つでもかなりこう教育をされてるっていうことだったんですけど、それのおかげなのかやっぱこう味わいがクリーンで甘さがめちゃくちゃあるんですよ。こうなんか果実を噛んだ時のようなパーッと広がるような甘みと酸味っていうのがすごく特徴的で、めちゃくちゃ美味しいコーヒーなんですけれども、まあそういった高橋さんの取り組みであったりとか、そのアプリサさんの頑張りっていうこともあったんで、今回僕たちが出す商品名っていうのが実はこんな感じに今どこ無許可でさせていただいてるんですけど、ちょっと見せさせていただいてよろしいですか。いきます。はい、高橋さんで売っちゃおうかなと思ってるんですけど大丈夫ですか。あ、いいですか。ちなみに高橋さんの、あ、いいですか、はい、アニメーション化した絵が載ってます、はい、これでちょっと販売させていただこうかなと思ってるんですけど、はい、よかったですか。恥ずかしいけど、はい、ありがとうございますということで、あの今回の商品は高橋さんというコーヒー豆になります。はい、ありがとうございます、はい、面白いすみません、せっかくこのご縁があったので高橋さんのことをもう存じ上げている方もすごい多いと思いますので、もうこの一番分かりやすいネーミングで今回付けさせていただきました。あと、あ、正直なところこのロドリゲス・デ・メンドーサって入れるとここに入らなかったんですよ
そうなんです。結構長くて、そうそうそう、やっぱお客様に一番伝わりやすい形がいいかなと思いましたので、はい、これで、はい、販売させていただきます、はい、ありがとうございます、はい、ということで今回は高橋さんにご出演いただいてですね、ペルーコーヒーのお話、アプリさんのお話、そして今回、ジョプシーコーヒーから販売させていただく、こちらの高橋さんという商品のお話をしていただきました。で最後にですね、僕たちの視聴者さんにメッセージをいただければと思います。まあ、このコーヒーをご注文いただいた方であったりとか、ペルーコーヒー飲んだことないねんけど気になってんねんみたいな方もすごい多いと思いますので、そういった視聴者の方々に最後メッセージをいただけますでしょうか。はい、ありがとうございます。今回はね、ペルーのコーヒーを買っていただいて皆様に飲む機会を与えていただいて、まず最初にありがとうございます。そして皆様にどういうことを伝えたいかというと、ペルーもコーヒーを作ってる、生産してる主要国、世界では有名な国なんですね。ただ日本であまり知られてないだけで、ヨーロッパではすごい重宝されて、スイスの空港のスターバックスが全部ペルーのコーヒーっていう風になってる時もあるぐらい、ヨーロッパではすごい人気のコーヒーではある。それっていうのはやはりオーガニックだったり自然環境とともに、自然のペルーの環境が豊かな環境が育ててくれたコーヒーですので、非常に優しい、大地の優しさを感じる、そしてアンパンと程よい、まあ分かりやすく言うとすごいマイルドなコーヒーで、すごいコーヒーが苦手だっていう方から、ちょっとコーヒーを結構大量に飲むんだよって、毎日消費するんだよっていう方まで、非常に飲みやすいコーヒーになっておると思うので、ぜひミルク入れてもいいですし、入れなくてもストレートでも飲めるし、僕はどちらかというと、まあ、コーヒーメーカーみたいなドリップ系でさらっと飲むのが好きですけど、そういうコーヒーを皆様に少しでもね楽しんで、こういう味だったらもっとこうしてほしいっていう意見とかね、100点のコーヒーではないので、常に皆様からもいろんなご指導やアドバイスいただきながら、今後より良いコーヒーを作っていく機会になればと思いますので、ぜひね、怖がらないで自信を持って作って、去年できた自信を作るので、それはそれで皆さんに楽しんでいろんな意見をいただきたいと思います。ぜひよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。今回ですね、ここに QR コードがつくんですよ、後ほど。はい、その QR 読み込んでいただいたら、美味しい入れ方の動画が流れるようになるんですけど、今回のこの入れ方むちゃくちゃ大成功でして、めちゃくちゃ甘さ増すんですよ。なので、ぜひ高橋さんの方でもペルー の, コーヒー生産者の方々にその入れ方でぜひ入れていただきたいなと思ってまして、はい、もし機会がありましたら、どうやって、はい、注文させてもらいたいですね。まあ、商品ページ見ていただいたら、この、QR コード、QR コードというか、まあ、動画貼ってますんで、動画の方はそちらで見ていただけます。はい、ジョプシーコーヒーで調べていただいたら出るのと、はい、わかりました。前も高橋さんとのコラボ動画上げさせていただいた、トマヤのコーヒー塾のチャンネルの方でも、はい、こちらの商品ページ飛べたりしますので、はい、ありがとうございます。ぜひよろしくお願いします。大阪で僕のコーヒー使っていただいてる方はいないので。あ、そうですか。少しずつ、うん、まあ紹介もさせてもらいたいと思いますので。あ、はい、ありがとうございます。あ、そうですよね、生豆を高橋さん販売されてるんですけど、他のロースターさんでも高橋さんから生豆買いたいという方がいらっしゃると思うんですよ。そういった場合ってどうご連絡させていただいたらいいんですか。はい、まあ友也さんの方から僕に紹介してもらってもいいですし、はい、メールを送ってもらうのが一番どこでも見れるので、はい、メールの方がほとんどペルーに、去年は280日以上ペルーにいましたので、ほとんどペルーでメールを入れていただければ、はい、翌日とか2日後にはもう必ず返事はしますので、メールでいただければありがたいです。はい、SNS とかは、あ、はい、Facebook を個人のでやってますんで、はい、あんまりもう年だからあんまりやってないんですけど、まあ、少しずつ更新するようにいたします。ありがとうございます。そしたらご連絡させていただくときは Facebook もしくはメール、はい、ちょっとしにくいなって方は僕自体で高橋さんにご連絡させていただくような形でもいいんですかね。はい、まあ、この3つぐらいにさせていただきましょうか。はい、気になる方はね、ぜひ高橋さんの生豆見ていただきたいなと思います。はい、はい、それでは今回長いお時間お付き合いいただきありがとうございました。また今後ね、いろんなコーヒーのジャンルに分けて、はい、お話も聞いてみたいなと思いますので、はい、機会ありましたらぜひよろしくお願いいたします。はい、じゃあまた4月にはアプリさんの方に、まあ、3月には行ってると思うんですけど、はい、その時もうどういう工程をやりたいっていうんであれば、その時、まあ、ちょっと日本では夜になっちゃうと思うんですけど、はい、テルの活動時間とかを、まあ、取りたいんであればそれも取れるように、はい、しますので、ありがとうございます。よろしくお願いいたします。それでは本日のゲスト高橋さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。
どうも。はい、ということで高橋さんのインタビューが終了しました。いやー、高橋さんの熱量に圧倒されましたね、今回。熱いお方やな。熱いんですよ。なんか高橋さんでこう淡々とお話しされるんですけど、すごい熱い思いを持たれてるんですよね。うんうん、まあただ自分のところのコーヒーを美味しく作るってだけじゃなくて、ペルーコーヒーの未来だったりとか、次世代に継ぐためにどういうふうな教育をしたりとか、どういうふうな仕組みを変えていくかっていうところまで考えられてる方なんですよね。まあ、その熱い思いがあったんで、今回サンプルを仕入れさせていただいて、で購入に至ったという経緯になります。なんかやっぱり応援したくなるような。そうですね。なんかやっぱこう、高橋さんもおっしゃってましたけど、ペルーにはコーヒーの研究機関がないということなんですよ。例えばホンジュラスとかだと、IH カフェって書いて、イカフェっていうところがあるんですけど、まあ、そこがイカフェノベンタ、イカフェ90って書いてね、ノベンタって読むんですけど、まあ、そういったハイブリッドの品種を生み出して、その品種が COE に入賞したりしてるんですよね。っていう風な取り組みっていうのが、やっぱりペルーではなかなかないということになったんですけれども、高橋さんが立ち上げられたアプリサという団体が、まあ、そうやって農技師を雇ったりとかして、生産量をまず上げるところからスタートしていて、もちろんその品質の安定っていうところも重要なので、そこも高橋さんやアプリサの方たちが協力して実践していってるということですよね。で、そんな高橋さんのコーヒーをただいまから販売開始いたします。概要欄にリンクを貼っておりますので、気になる方はぜひチェックしてみてください。さっき言ってた入れ方、これ今回に関してはここの QR コードから入れ方の動画を見ていただいて、この入れ方でぜひ入れていただきたい、うん、むちゃくちゃうまいこと言ったんですよ。うん、美味しかった。むっちゃうまかったよね。美味しかった、美味しかった。甘さがもともとあるコーヒー豆なんですけど、その甘さがもうドカーンってなるんで、しかも甘さって言ってもいろんな甘さがあると思うんですよ。なんかベリー系の酸味を伴った甘さやったりとか、チョコレートの甘さやったりとかするんですけど、このペルーのコーヒーに関してはトロピカルフルーツの甘さ、ピーチとかマンゴーがすっごい感じると思います。その上質な甘さを感じるためにも、その入れ方でぜひやってもらいたいなと思います。はい、まあ、今回は高橋さんに実際にご出演いただいてですね、コーヒー豆の説明と、まあ、ペルーコーヒー全体のねお話をしていただきました。僕的にはもっと話していただかないと本当の意味でのペルーコーヒーっていうのは理解できないなっていうのはあるんですけど、まあ、今回はねざっくりとしたこうペルーコーヒーのお話を高橋さんにしていただいてですね、次回もし機会がありましたらちょっと小分けでやっていきたいですね。はいはいはい、いいです。生成方法の話とか、実際に生産者に日本語で聞くっていう機会絶対ないじゃないですか。その辺を今回のようなズームでもいいですし、まあ、実際にもしかしたらペルーに行ってね。いや、もう最終形態としてそこは行きたい。最終行きたいね。うん、高橋さんのとこ止めてもらおう。っていう風なところまで繋げていきたいなと思ってますんで、ぜひね、そちらの商品だったりとか、うちのチャンネルをね、チャンネル登録していただいて応援していただければなと思います。その他 SNS とかでもね、こういった情報も発信しておりますので、ぜひチェックしてみてください。高橋さんの Facebook やったりとか、生豆購入する際のメールアドレスやったり、それらを概要欄に貼ってますので、生豆購入ご希望の方も、ぜひそちらの方からご連絡いただければなと思います。コーヒー好き集まる LINE のオープンチャットも運営しております。コーヒーの情報を発信する Instagram、Twitter なども概要欄にございますので、ぜひご覧ください。コーヒー塾のコーヒー屋さん、塾シーコーヒーロースターズのオンラインストアではスペシャルティーコーヒー豆を販売中です。塾長が認めた品質の豆だけを新鮮な状態でお届けいたします。詳しくは概要欄から。それでは今回この辺で終わりたいと思います。ありがとうございました。